ほぎゃー、ほぎゃー、なのだ、ほぎゃー、なのだ。赤ちゃん、私の赤ちゃん。私、四国メタンはこの度、第一子となる女の子を出産いたしました。頭から枝豆が生えるという先天性の奇病のため、生まれてすぐ別々の病院へ入院することになったのですが、日常生活に支障はないということで、本日晴れて再会、母子ともに退院することとなりました。久しぶりに抱っこした我が子は、小さいし柔らかいし首はグラグラするし、この上なく弱くて、脆い生き物に思えました。誰かが守ってやらねば、一日だって生きていられそうもありません。そして、それができるのは、母親である私しかいないのです。私は責任感と不安感、そして幸福感を強く抱いて、一週間ぶりに自分のアパートへ帰宅したのでした。スタートは少し遅れたけれど、今日から私の初めての育児生活が始まります。大変なこともたくさんあるでしょうが、必ずこの子を育て上げてみせます。ほぎゃー、ほぎゃー、なのだ、ほぎゃー、なのだ。黙れよ、クソガキが。ギャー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 、四六時中泣きやがって、クソが、てめえのせいでこっちは寝れてねえんだよ。育児を始めて間もなく、私は自分が母親に向いていないことを確信しました。私は産後うつになっていました。落ち込みとイライラを繰り返し、最近では赤ちゃんに怒鳴り声を浴びせるようになっていました。ほぎゃー、ほぎゃー、なのだ、ほぎゃー、なのだ。もう、わかったわよ。おっぱいでしょ。はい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 。バーブー、バーブー、なのだ。痛い、畜生、痛いよ、痛いよ、おっぱいが痛いよ。育児で特に辛かったのが授乳でした。私はもともと乳首が陥没気味で、炎症を起こしやすく、乳首への刺激が苦手でした。天性の栗派だったこともあり、オナニーでもセックスでも、乳首はほとんど触りませんでしたし、触らせませんでした。お風呂で洗う時もなるべく優しく、刺激しないように扱ってきました。そんな風に甘やかされて育った私の乳首は、ナメクジ並みのクソ雑魚乳首だったのです。出産に際して助産師さんなどから指摘を受け、慌ててマッサージを始めたりしましたが、所詮はにわか仕込み。なんとか乳首は立つようになりましたが、頻繁な授乳による刺激は強い痛みを伴い、しばしば出血するようになっていました。私のおっぱいはもう限界でした。それなら哺乳瓶でとも当然思ったのですが、これが我が子の憎いところ。哺乳瓶を嫌がってあまり飲んでくれないのです。このおっぱい成人がそんなに私の血まみれおっぱいが好きか。私はもう泣くしかありませんでした。死にたいが口癖になり、一日中涙がポロポロこぼれ落ちました。でも赤ちゃんはそんな母を一切気遣ってくれません。泣きたい時に泣くだけです。次は子育て中のお母さんが悩みを抱え込んでしまう問題について、助産師のアメハレハーさんに伺います。そうですね、育児は激務ですから、どうしても辛い時ってあるんですね。あ、なんかテレビで子育て番組やってる。そんな時、自分自身を母親に向いてないと責めたり、何の責任もないはずの自分の子供に怒鳴るなどの八つ当たりをしてしまうことさえ起きやすいんですね。それでなおさら落ち込むという悪循環ですね。そうですね、特に出産して間もない時期はホルモンバランスの関係で精神が不安定になりやすいんですね。私も二人子供を産みましたので、気持ちはよくわかります。だからこそ必要なのは、パートナーのサポートなんですね。日本は父親の育児参加がとても遅れているんです。お母さんたちは一人で抱え込まずに、どんどん旦那さんを頼っていいんですよ。育児は母親一人ではなく、夫婦でするものですものね。そうです、父親の皆さん、今苦しい思いをしている奥さんをどうか助けてあげてくださいね。何にも分かってない、シクシク。父親なんて、父親なんてこの子にはいないのよ。ほぎゃー、ほぎゃー、なのだ、ほぎゃー、なのだ。もううるさいわね、
いい加減にしてよ。シクシク、エグエグ、何？おっぱいが飲み足りないの？もう私嫌よ。あんたにおっぱいあげるの。ほぎゃー、ほぎゃー、なのだ、ほぎゃー、なのだ。痛いのよ、お願い。わかってよ、メソメソ。ほぎゃー、ほぎゃー、なのだ、ほぎゃー、なのだ。シクシク、わかった、わかったわよ。飲みなさいよ。バーブー、バーブーなのだ。はぁ、痛いよ、痛いよ。なんで子供なんて産んだのだろう。私には育てる能力がないのに。わざわざ痛い思いをして、無理して産んで、バカみたい。この子ごと、この胸を包丁で切り離して捨ててしまいたい。そもそも私は、昔から大きいだけの自分の胸が大嫌いだったんだ。胸なんてなければよかった。女になんて生まれたくなかった。バーブー、バーブーなのだ。あら、ようやく満足したのかしら。ターダー、ターブーなのだ。はあ、何笑ってるのよ。こっちの気も知らないで。しょうがない、もう少しだけ頑張りますか。バーブーなのだ。メタンママ大好きなの。